こんにちは、ルイシフォーです。実は前回のお詫びしなきゃなんないんですよ。あるアクシデントによってちょっと途中で途切れてしまいました。というか、最初から分けて撮った方が良かったですね、これ。申し訳ない、本当に。では、2008年の続きいってみましょう。2008年、ちょっと甘く見てましたね。もう C 問題ですね、これ、完全に。D かもしれない。では続きいってみますね。前回ちょっとアドリブで書いたところからいってみましょう。ちょっと戻りますね。やります。だからここから先の証明としましては N が 27M プラス I ただし I は9プラス18って形のやつが27の倍数でないことを示せばあとは完了なわけなんですよ。でここを示します。でこの N が 27M プラス I の時は N の四角っていうのはまず1が 27M こう並んでさらに 1が I 個並んだような形です。合わせて 27M プラス I ね。でということはこれは 1が 27M 個並んだ形かけ10の I 乗プラス1が I 個並んだやつの和なわけなんですが、ここで1が 27M 個並んだやつは先ほど述べたように、N が27で割り切れるならば、N の四角が27で割り切れるを使ってもいいですし、このように1が 27M 個の時は1が 27M 個27個かける10001001000点点点点100001のような形でかけるからでもいいです。申し訳ないのだが、ここ実は0は M-1 個ぐらいなんですが、で26ですね。0は26個並んでて、そのパターンが大体 M 個ぐらいずつ並んでるんですけど、ちょっと M とか書きにくかったので書いてません。ちょっとここじゃ申し訳ないけどこういう形にしてみました。本番だと何個並んでるか書いておいた方がいいです。どちらかというと。ちょっとここではちょっと書ききれなかったのでこう書いてみます。でこれは戻りますけど、これは3の3乗の四角の倍数だから27の倍数です。ということが分かります。でつまりこの部分1が27M 個並んでかける10の I 乗ってところが27の倍数であることが示されました。ということは残り1が I 個並んでるやつは27の倍数じゃないことを示せばいいですよね。で移ります。ところが1が I 個並んでるやつは9と18ありますけど両方見てみましょう。まず I が9個並んだ時前回述べたように27で割ってもいいですし、こうやって積の形にしてもいいです。111×100101です。これも前回間違えてました。00はないです。00あったら10の100の倍数になっちゃいますからおかしいですよね。これは111は3の倍数で9の倍数じゃない。各桁の和が3だから。こっちも各桁の和が3なので3の倍数だけど9の倍数じゃない。こういった数の2数の積だから3の2乗の倍数だけ3の3乗の倍数ではないということが分かります。ということはこれ27の倍数じゃないわけです。次に1が18個並んだパターン、これも同じようにやってみましょう。111×1001001001001001001ですね。多分合ってると思いますが、ちょっと細かいところ、100が並ぶみたいな形なんですけど、ちょっと細かいところ自信があります。もし間違ってたらなんというか質問投稿しておいてください。もう同様に3乗の倍数ではありません。これ各桁の和が3ですから3の倍数が9の倍数じゃない。こっちは6ですから3の倍数ですけど9の倍数じゃないから横にあと同じ理由によって「い」の数も3の3乗倍数ではありません。次いってみますか。移りますよ。あからいによって1が I 個並んだ I は9と18でしたよね。は27倍数じゃない。ということはN が 27M プラス I の時 I が9と18の時は N 四角ってのは27の倍数じゃないからよって題が示されました。
この問題難しいのは括弧2の必要十分条件ってところなんですけど、N が27で割り切るとN が27、N の四角が27で割り切るってところありますよ。というのは必要条件十分なことを示せばいいわけですが、その大前提としてはN が9の倍数の判定をとして N が9で割り切るが同値で N 四角が9で割り切るってのがありまして、それは大前提として、その上で、N が27の場合に拡張というか上に持ち上げるような形にすればいいわけなんです。つまり9の倍数 N が9の倍数ってことは N27 で割ると27で割り切れるか9で余るか18で余るかなので27で割り切るパターンを該当して、27で割った余り9とか18のパターンを該当しないということを示せばこれが完了するわけです。必要十分が示せるわけです。こうやってばら焼きみたいな形で示すわけなんですよ。ではこの問題の解説を終わります。以上です。お疲れ様でした。どうも。